しつこいのは嫌だよ。何度も体を寄せて。ブス。きっとそれは君の匂いだ。すごい発言してるな。四季様じゃなかったら逮捕よ。こんにちは、茨と申します。初めての方は初めまして。ときめきメモリアル続きからやっていこうと思います。5月6日月曜日からですね。いやー、四季様との恋愛が始まりましたね。とても楽しい。というわけで続きからやっていこうと思います。さあ、三原くんとのデートですね。今回はプラネタリウムに行こうと思います。イー君、おいで、早く入ろう。真ん中の席に座らなくちゃ。ああ、なんか四季様ウキウキしてる。好きなんだ。なんだい。ぽん、どうしたの。声が優しい。あ、空いてるよ、真ん中の席。うん、よかったね。北斗七星の絵の曲がり具合に沿って伸ばしていくと。ああ、そっか、そうだ、1とか3までかな。こういう風にナレーションみたいな入ってたね。忘れとった。牛飼い座のアークトゥルスを通り、白い明るい星にぶつかります。ほう。これが乙女座の一等星、スピカです。あ、私の星座じゃん、乙女座。へえ、スピカとかがおるったい。へえ、ためになったね。本日の上映は終了いたしました。僕と星は通じ合うものがあるみたいだ。あー、好きそう。でもさ、三原くんはこういう人工のものとかじゃなくてさ、ガチの星とかが好きそう。なんだい。どこら辺触ろうか、怒られそうな気がするんですけど、そろそろここら辺ぽっ。こら、話を聞いて。そんな感じがした。そろそろ怒られるなって予感はした。きらめく星々、ロマンチックだったよね。あの星の光は何億光年前の輝きなんだよね。ごめんなさい、私途中で寝ちゃって。これかな、これっぽいな、詩人っぽいし。気の遠くなるような長い年月、光り輝き続ける。いい声。そうか、芸術もそうだよね。そうだね。おや、ここら辺ぽ。しつこいのは嫌だよ。何度も体を寄せて。むず。待って、三原くん、むず。どこ触ったらいいんやろ。今日はとても楽しかったよ。また僕を誘ってごらん。わあ、よかった。おや、ラストチャンス。どこ触っても怒られそうな気がする。とりあえず目見つめとく。ぽく。うん、いい一日だったね。ご機嫌やん、よかった。やったね、今日のデートバッチリ。こうバッチリ好印象か。やったぜ、さよなら。さよなら。さあ、三原四季くんとのデートですね。今回は植物園に行こうと思います。さあ入ろうよ。わあ、見て、今回のさ、三原くんの服めっちゃかっこよくない？シャツ似合うな、四季様。やっぱ体のラインがしっかり出るからかな、かっこいいわ。なんだ、どこら辺触る？手出してるから手握っとく。うん、気持ちがいいね。おお、上機嫌、よかった。たくさんの花があるね。そうだね。おや、なんかスキンシップ多くない？GS1 のスキンシップ多くない？なんか、どこら辺触ろう、どこ触っても怒られそうな気がする。そろそろぽっ。こら、話を聞いて。すいません。そんな予感はしてました。たくさんの花がありますね。植物の中にいると空気が美味しいね。花を見てると心が和むね。あの果実美味しそう。どっちかだな。花を見てると心が和むね。花は芸術の友、昔から人とは仲良しだからね。わあ、なんか素敵な表現するじゃん。どうしたの。また怒られそうだな。ここら辺にしとくか。ああ、うん、どうしたの。優しい、急に触っても怒らない。今日はとても楽しかったよ。また僕を誘ってごらん。わ、おや、嬉しいな。どうしよう、どうしよう、怒られそう。ポン。うん、いい一日だったね。よかった、やったね、今日のデートバッチリ好印象。じゃあね、さよなら。やった。お、体育祭。わ、この音楽変わらないのいいな。競技に参加しようかな。競技に出場する。じゃあどの競技に参加しようかな。三原くん出るかな。パン食い競争とかある、こんなんあったっけ。まず二人三脚から行くか。三原くんとパートナーなんだ。
E 君、僕は君と走るのかい？なんで二人とも知らないの？うん、伊原君、一緒に頑張ろうね。さあ、大丈夫か？四季様走れるのか？ちょっとそれ不安なんですけど。なんか三原君あんまり走んないイメージがあるんだけど、できるかな。うわあ、位置についてよーい、右はい、右はい、左はい、左。すごい、なんか走り方も優雅だな。あ、ちょっとかぶってるかぶってる四季様にかぶってるって。やったね、僕たちが一等だ。何かに誘われるように駆け抜けることができた。きっとそれは君の匂いだすごい発言してるな。四季様じゃなかったら逮捕よ。やったね、頑張った甲斐があったな。体育祭のラストはやっぱりフォークダンス。人数多くない？なんか、あ、次は三原くんだ。いや、君だね。次の幸運な乙女は。確かに幸運です、ありがとうございます。さあ、そんな三原くんとのデートですね。今回はなんだっけな、どこに行くんだっけな。あ、臨海公園だに行こうと思います。E くん、レンガ道を歩いてみよう。え、見て、四季様の今日の服めっちゃいいな。フリル似合うね。え、てかシャツが似合うのかな。いや、好きだこの服。どうしたの？ポン。うん、気持ちがいいね。わあ、よかった。見るたびに様子が変わるね。まるで生きてるみたいだ。あー、やっぱ色彩感覚が鋭いからさ、いろんな色に見えるんだろうね、波が。へー、かっこいいな。なんだい？怒られそうこら、話を聞いて。これ選択肢の前がダメな気がするな。やめとこ、今度から。遊ぶところが増えるといいね。人工物ばかりじゃ嫌になるよ。この街もだんだんと華やかになっていくんだね。あ、海の様子じゃなくて街並みのこと言ってんの。なるほど。どうだろうな、四季様的にこの街もだんだんと賑やかになっていくんだね。で、様子見るか。人も街も成長していくんだ、僕たちのようにね。ああ、いいこと言うな。おや、ポン。分かってる、君だねそうです、私です。久々に確認されたな。今日はとても楽しかったよ。また僕を誘ってごらん。かわいい。おや、どうしよう。どこをさ触っても怒られそうな気がするけど、とりあえず無難に体いっとく。うん、いい一日だったね。よかった、めちゃくちゃいい景色だな。やったね、今日のデートバッチリ好印象。じゃあね、さよなら。さよなら。さあ、三原くんとのデートが終わったところで一旦ここで終わりたいと思います。なんかさ、自分の記憶より三原くんめちゃくちゃデート来てくれて嬉しいんだけど、なんかイメージ的にさ、僕のデートは順番待ちだよみたいなことを言ってるようなイメージがあったんだけど、あれ、これ歌プリの神宮寺蓮くんかないろんな乙女ゲームやりすぎて記憶がごっちゃになってるかもしれない。というわけで一旦ここで終わりたいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。いろんな乙女ゲーム実況してるんで、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。イバラでした。ここまでご視聴ありがとうございました。動画投稿は2日アップロードしたら1日休むという謎のリズムを刻んでいます。もし少しでもいいなと思ったら、チャンネル登録よろしくお願いします。